ルフィたちも難航している時に我々くらいスムーズに任務を終えたいところ。私、先日のペドロさんの話感動しました。ルフィさんが海賊王になるためにはロードポーネグリフはいつか必ず必要になる意志。しかしまたここへ来るのはきっと至難の業です。その人は小生スムージーと呼ばれる足の長い美しい女性でした。小生、大幹部のことだ。やはりそうですか。道理で強そうでした。絶望的だ。いよいよもって完璧な警備、夜間にも一瞬の隙もない。卵に俺の存在がバレた時点で望みは消えたのか。むしろ本気で来ようとするほど正面から戦うことになり、とてもみんなでここへたどり着くことはできない。その通りだ。そう考えると今は類まれなるチャンスなのかもしれない。だが切り込めば二人とも死ぬ。卵男爵の狙いは俺だな。ペドロさん、おとりになってくれませんか。俺もちょうどそれを考えてた。